今日は春メイクを紹介していきたいと思います。春メイク、春メイクっぽい最近ちょっとおすすめの可愛いメイクをね、インスタグラムで見つけたのでちょっと真似してみました。こんな感じでめっちゃ目キラキラのメイクを紹介します。メイク取っていきます。今は多分みんなお家で暇な時間を過ごしてると思うので暇つぶしに見てくれたら嬉しいです。もうね、前髪ある人ってどうやって止めてるの。これでいいか。はい、いきます。下地とかは変えずやっていきます。ナチュラルグラッセ、あ、ナチュラルグラッセじゃないよって言われる。ナチュラルグラッセです。メイクアップクリーム N2 番使ってます。これはもうちゃちゃっと前回と一緒なのでちゃちゃっとやっていきます。クマがひどいんですよ最近。だから寝るときにホットアイマスクやってます。蒸気でホットアイマスクしたら結構変わるらしい。前髪で隠れるからね、正直おでこはそんなにやらなくていいと思うんですけど。はい、下地完了。では次も前回と一緒です。チャンセンブル、もう中身があんまりない。結構クッションファンデとかはあんなに厚く塗らず、隠したいところをコンシーラーで隠すぐらいの感じでやっています。え、これ前髪出てきちゃうじゃん。はい、こうしたら次コンシーラー。私基本的にあんまり季節とかでメイクを変えたりはしないんですけど、多分変えるって言ったら下地とあとアイメイクぐらいですかね。ポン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 って肌の中心が明るいと肌が明るく見えるらしいです。外側はどうでもよくはないけどそんなに大事じゃない。眉毛も前回と一緒。あ、コンシーラーも一緒、チョンセンブルで、これはイニスフリーです。この辺までは前の動画と一緒です。はい、溶かす。だからもうこれもめっちゃ昔から使ってエクセルのやつでちょっとなじませる感じです。結構しっかり描いてます。はい、そしたら今日はこのイニスフリーのシャドウを使って春っぽくしたいと思います。かわいい、わかるかな。うん、ピンクっぽい感じ。まずはどうしよっかな。キラキラ、このキラキラをアイホールに塗ります。結構つくな。うん、かわいい。結構思い切ってつけて大丈夫かもしれない。手でなじませる。ちょっと何が正解かわかんないけど、そしたらこれを二重幅に塗る。はい、そしたら今のと同じ色を下にも塗っていく。そうしたらこの目尻に茶色を塗る。これはもう何年も使ってるやつ。また出てきたんですかって感じですけど、ジル・スチュワートのリボンクチュールアイズ使います。目尻塗るだけで結構目が引き締まって見えるので立体感と。これは前の動画でも使ったんですけど、アディクションのこのラメラメを塗っていきます。まぶたの中心、わかるかな。
中心で塗ることによってこう立体感が出る目に。ここ。うん、綺麗。あと鼻のここにも塗る。キラキラ。キラキラ可愛いです。そしたらマスカラやっていきます。あんまり強くはなりたくないので目が茶色のマスカラにします。エチュードハウスの茶色。自然な感じで。はい、今目がこんな感じです。キラキラ可愛い。目の中心にラメ乗せたのと、このちょっと鼻の内側にも入れてます。はい、チークはちょっと薄めにローラメルシーのピンク春っぽく。馴染みがいいぐらいの感じで塗ります。アイラインも一緒です。マスカラとアイラインは今回どっちともブラウンにします。リアルラスティングアイライナーブラウン塗ります。ちょっと失敗した。え、角度違くない？手で消せるから。このアイラインはい、結構生で見たらキラキラ。うん、かわいい。ピンク、ピンクオレンジみたいな。こんな感じでメイクは終了。あ、髪の毛おかしくなった。ストレートアイロンつけていきます。160度。リップはちょっとオレンジ塗りたいですね。はい、リップはリカフロッシュ、ゆうかちゃんのやつ使います。オレンジ、これめっちゃお気に入りです。え、髪型おかしい。うん、かわいい。はい、ちょっとツヤ感出したいので、このお気に入りの、なんて読むんだろう、これ海外のセフォラで買いました。ここに塗ると唇がはっきりして可愛いので。うん、いい感じです。どうしようかなと思って、髪型、前髪があると結構いつもと同じ感じになっちゃうので、今日はちょっと前髪なしでいきたいと思います。あの前髪ちょっと大げさなぐらい巻く。で分ける。無造作な感じでちょっとこの辺出して、結ぶ。真ん中入れようかな。あ、こんな感じ。後ろの髪があともうちょっと届かないの。これでいつも髪ちょっとベッティにしてます。と前髪止めたいとかそういう時にもいいと思う。太巻きにしとく。外巻き、内巻き、外、外、内、外。あ、こんな感じ。
そんな感じ。ちょっと変だけど、かけようか。こんな感じです。完成。はい、こんな感じで、ちょっとあんまり普段しないメイク、外出れるようになったらこれでお出かけしたいです。ここちょっと巻き残しある。こんな感じで、今日もありがとうございます。見てくれて。バイバーイ。